明日茨城で、笠間市で茨城ドリームランド、今も結構 SNS で上げてるんですけれども、あの明日お越しくださる皆様、あの明日ですね、あのホリプロとしては、あの会場内、あのステージにいる時の時は私だけじゃなくて他の出演者の方いらっしゃるので、ちょっとそこの了解が取れてないので、今は撮っちゃダメですよとしか、今はステージ上にいる時はね、言えないんですけれど、会場内での私はあの全然撮っていただいて大丈夫という風になったのでぜひぜひ、ごめん、ちょっとまだ他の方とお会いしてないので、そこの区画が取れてないので、ちょっとそこは何とも言えないのですが、ぜひカメラお持ちの方いらっしゃいましたら、全然撮っていただいて大丈夫ですので、というお知らせ。どこにいるの？あ、今明日？わかんない。私もなんか明日初めて行くから、私今家にいるんだけど、ちょっとねまだちゃんとどこに何があるかとかわかんないから、そう、ちょっとどこにいるとか全然言えないんだけど、その時は今の話かな。はい、でもその代わり、もし SNS にアップするっていう方、きっと載せてくれるのかなと思って今話してるけど、ぜひ、私の写真を撮って載せてくれるのも嬉しいんですけれど、茨城のイベントなので、一緒に美味しかったご飯とか、明日もしかしたらお昼は晴れるっていう、暑いっていう情報なので、もし会場内で私のではない茨城のなんか PR につながるような素敵なお写真も撮れたら、それも合わせて載せてくれたら嬉しいなと思います。ぜひぜひ。そう、明日行ったんでちょっと遅いから、ちょっと今のうちに急遽決まったので、まだお家にいるよって方でカメラ持ってたら、ぜひぜひ、晴れるといいですな、ということを言いたくて、これ文字に打つと結構大変だから、喋った方が早いと思ってショールームで話しちゃった。明日天気大丈夫？ちょっと今はね、東京はちょっと雨降ってたりみたいな感じだけれど、なんか一瞬お昼とか晴れるのではないかっていう、そうそう、本当雨予報だったんだけど、なんかあれって晴れるんじゃないみたいな感じになってきたんでね、晴れたらいいね。楽しみだな。しかもさ、そういうイベント外行く時のさ、あれさ、 AKB の衣装じゃないっていうのも初めてだから、あの、明日は私服なんだけど、もうラフに、もう私遊びに行くと思ってるもん美味しいご飯食べに行ってみたいなそういう意識も、遊びに行くと思ってる楽しみね。みんなもいっぱいご飯食べて、笠間のフェスで散財してください言い方楽しみだな。どこ狙ってんの？え、言わない、やだ、絶対言わない、なくなったら困っちゃうもんだって。食べて美味しかったら言うね。写真美味しかったらってのは、食べて自分が満足してからあげるねお、予報だと笠間昼間は晴れる予報だねって、ありがたい情報ね。本当に晴れてほしいね。ね、楽しみだなね。なんか11時40分からは、あの出演者の方と、まあ、公開収録みたいな形でトークショーをやるんだけど、で17時に点灯式イルミネーション、会場内の点灯式も、それも全くちょっと明日行ってみないと分かんないから、そう
今のところはそこにいさせてもらう予定なので、その間遊ぼうと思ってるまだ把握できしきれてないけど、ねえという感じですかね。はい、ということを言いたくてきました。ぜひぜひ、一応 SNS でもとは言ったんだけど、お友達いたらお伝えくださいはい、じゃあ私寝ます。よろしく、拡散希望で拡散希望でよろしくお願いいたしまする。じゃあ明日来てくれるよって方はよろしくね。気をつけてきてね。はい、じゃあおやすみなさい。明日楽しもう。バイバーイ。